こんにちは。今日は海峡を行き交う船舶シリーズです。ドック入りしていたリーファー船が出てきました。遠洋マグロハーナワ船が海外の漁場で1年以上操業し続けます。そのマグロ船をサポートするため洋上で接舷し、餌、資材、食料を届け、燃油を供給し、漁獲したマグロを受け取り日本に運んでいます。
この後試運転ですね。最後までご覧いただきありがとうございました。